皆さんこんにちは、山本真央です。今日は釣りやゴルフ相模原店にやってまいりました。シダを、シダ、はい、2023年になって、はい、新しいものがいっぱい出てるんですよ。はいはいはい。でまだ打ったことないです。ピン、はい、え、軽い。何このスムーズさ。おお。これめっちゃ楽しい。こんな違うのかってぐらい楽しい。はいはい。次は4本目。はい、4本目です。はい、まあ、あの1本目は、はい、ここ釣りやゴルフさんのアクセル GF、はい、そうですね、で売ってもらって、はい、で次がキャロウェイのパラダイム、はい、パラダイム。でさっき3本目が、はい、ピンの、ピンの G430HL、はい、持ってもらいました。はい、最後はやっぱり大人気メーカー、はい、こちらです。でテーラーメイド、はい、テーラーメイドのステルス2HD ドライバー、はい、うん、あ、もうやっぱあのみんな知ってる、これカーボンフェイス、カーボンフェイス、そう、カーボンフェイス。ちょっとフェイス見せてください。 かっこいいんですけど、そう、真っ赤、黒と赤でかっこいいですね。そう、まあ、もうこれはもう説明不要かなっていうような感じなんで、はい、まあ、打ってもらいたいなと思うんだけど、はい、これは全部もうカーボン、フェースがね、フェースカーボン、うん、でただちょっとステルス2は、うん、あの重さが 299g あって、うん、シャフトも 52g で、なるほど、ちょっと、まあ、真央ちゃんにとっては少し重いんですよ。重め、うん、まあ、ただあのどんな感じか、まあ、さっきの、 あの、はい、ピンの重い方と同じくらいの感じ、はい、打ってみよう。ちょっと1回打ってもらって、はい、はい、じゃあステルス 2HD をお願いします。ちょっと右に行ったかな、低く、もう一回打ってみよう、うん、ちょっと低めに出ちゃった、はい、はい、いいけど右に行くな。ちょっと待ってください。いや、いいよ、大丈夫ですか、うん、そういうもの、うん、低めですね。ちょっとやっぱ重いですか。ちょっと重いですね。なるほど、はい、188まずなのでかな、やっぱちょっと重いから全然ね、打ち出し角度が10度切っちゃってる、うん、そうですね、これはあの、まあ、ロフトを変えるとか、重いからシャフトを軽くするとか、もうちょっと、うん、もう一球っていいですか、クラブのここで戻す。距離はね、出る。そうですね、今ちょっとあれか、上げてくれたのか、12、はい、うん、まあ、やっぱりこのスペックがいつも使ってるよりハードな分、うんうん、やっぱりだ、ちょっとこうボールが上がらなかったりする分、うん、ちょっと飛んだり飛ばなかったりっていうのはあるのかなっていうのもあるんだけど、打ち方をちゃんとこうクラブの重さをあれして今打ってみたんですけど、うんうんうん、そう、ちょっと変えないと私はあれかなと思いました、うん、そう、まあそうなのは分かってるんですよ、うん、わざと落としてるんでかなって思っちゃう。そうそうそう、ただそのやっぱりこう飛ぶなっていう感じ、まあ、うん、そうですね、どれも飛ぶね、飛べますね、そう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 、飛ぶなっていう感じ、うん、で、まあ去年モデルなんだけど、まおちゃんはこっちかなっていう感じです、はいはい、こちらステルスグローレ、優しい印象の可愛い、これもね、カーボンフェイス、はい、カーボンフェイス、はい、うんうん、あ、軽いですね。これは重さが 272g で、うんうん、あのシャフトの重さも 43g なんで、はい、まあ、今使ってるのとか、あのさっきまで試打してたのと同じ重さになってくる、はい、はい、打ってみます。かわいい、これ。か
可愛い。可愛いですね。デザインは可愛いという感想をいただきました。よし。全然違うでしょ。あ、全然違う。後ろから見ても高さが全然違った。そう。高さ違うし。おお、いってる。うんね、うん、高さ15度って、うん、距離が98ぐらい、はい、高さはちゃんと出る、うんうん、おお、あ、やっぱ出ますね、高さ。そうだね、うんうん、距離も、うん、そう、やっぱ高さがあれだね、うん、高さがあまりにも低すぎちゃうとちょっと距離出ないけど、うんうん、そう、合ってるやつを使うとちゃんと毎回飛ぶっていう、うんうん、そう感じ。安定してる、これ。一応さ、同じテーラーメイドで、はい、同じカーボンフェイスなんだけど、はい、そのなんか打った打感とかどうですか。打感はこっちの方がよりカーボン差っていうか、たわむ、あ、覚えた、たわむっていう感じはします。たわむって言葉を知らなかった時は何て言ってたんだっけ。ボヨン。もうさ、ボヨンかパラダイスかビュンビュンだからね、誰も通じない。どうしよう。すごいデビューだよね。確かに。なるほどね、たわむって感じなんだ、はい、そうそう、こっちの方がよりちゃんとボールの衝撃を一回受けて、うん、跳ね返してくれる感じはします、うんうんうん、なるほど、はい、了解。じゃあちょっともう何球か、はい、これいいんじゃないですか。あ、そうでもない。まあでもいってるわ、うん、190は絶対いくね、嬉しい。いいんじゃない。ちょっと曲がっちゃった。ちょっと上が、打ち出し角。あー、なるほど、分かっちゃった。釣り屋さんのアクセル GF あったじゃん、はい、あれもカーボンフェイスで、はい、結構似てる、あ、なんだろう、重さなんで、なるほど、はいはい、だからあんまり変わんないかなって思ったんだけど、はいはいはい、実際の打った感じとかどうですか、そのボニョン具合とか。ボニョンぐらい、ぐやぐや。もう一回ちょっと一発打ってみる。はい、なんか飛ぶとかじゃなくて、そのたわみ、うん、たわみ具合、うん、重さがさ、ほとんど変わんないから。そうですね、でもなんか、うん、こっちの方が軽いですね、テーラーメイドの方が軽い。あ、そうだ ね、 ですね。あの全体的な重さはテーラーメイドの方がちょっと軽い、軽め、うん、じゃあ釣り屋ゴルフさんのクラブから。あ、こっちの方がその感じを覚えておいてもらって、はい、覚えたまま打つ、うん、飛ぶとかではなく打つまま、そこまで違いはないです。そうそう、ないないない、同じ。なんだろう、音だけ聞いてても一緒だったから、うんうん、違いない。そうでしょ、一緒ですね。そう、何がじゃあ違うのかって、ちょっとカメラがちょっと1台で分かりづらいんだけど、うん、捕まり具合だけ。はいはい、そうですね。釣り屋のアクセル GF の方がちょっと左に行く球とかも、ね、うん、そうそう、でこ安定して飛ぶから、多分女性の方、本当に女性の方とかゴルフこれからしたいなとか飛ばしたいなとか方にはいいかもしれないです。うんうん、そう、そのなんかすごい安定してるから、本当にこう安定に変わるんだと思うんで、はい、うんうん、なんか別に悪いとかではなくて、どっちか、そうそうそう、どっちも一緒なのよ。そう、一緒です。一緒なんだけど、結果だけでいくと、あのアクセル GF の方がちょっと左に行きやすい。うんうん、捕まってくれて。国産メーカーだから、そうですね。そうそう、海外のメーカーじゃないから。うんうん、
っぱ日本人に合わせて作ってるのかなっていう、はいはい、どっちも安定感はありますね。あるある全然ある。そう、距離もちゃんと出るので、うん、まあ比較だけだから、はい、では1回じゃあちょっと戻ってまたそれを、はい、上がった。球は上がりますね、うんうん、おお、200いったよ、うん、やっぱ上がると超えてくるねですね。さっきもピンのやつもそうだったけど、最後じゃあ思いっきりいきましょう。思いっきり最後思いっきりドラコンどうやって打つかな。お塩先さイメージ絶対できないわ。なんかこうしてますよね。うんうん、いいんじゃない。おー、ちょっともう一回。いやない、もうない、もう終わり終わり。もうない、やだ。いいじゃん、飛んだからいいじゃん。やだまだ打ちたいよ強制終了になりましたはい、お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。まあ、ちゃん、今回は4本打ってもらいました。はい、まあ、1本目が、ツリアゴルフさんのアクセル GF、はい、で2本目がキャロウェイのパラダイム、はい、で3本目がピンの G430HL、はい、で4本目今の、テーラーメイドのステルス 2HD とステルスグロイを打ってもらいました。はい、打ってもらいました。打ちました。こんなに打ったの初めてでしょ、シダで。そうですね、一気にこう打ったの初めてなんですけど、どれも安定して飛んでましたよね。そう、そんな大きく曲がったりとかもせず、どれもちゃんと飛んでくれたんですけど、やっぱり、うん、クラブ選ぶってなると重さ、自分に合う重さはそう大事だなって思って。確かにね。そう、今もね打っててやっぱり軽いの、まあ多分力があんまないから、軽いクラブだと200とか言ってたのもあったので、自分に合う重さと、あとは高さが出ればちょっと距離も出るので、私の場合は、うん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 、なのでその高さも見つつ、打ち出し角度とかも見つつ選んでいけたらなと思いますね。めちゃめちゃ学習してるじゃないですか。はい、めちゃめちゃタワムっていう言葉も知らずそれとカーボンはボヨン、はい、ボヨンボヨン、そう、カーボンフェイスはたわんでちゃんとボールの衝撃を一回受け止めて跳ね返してくれるっていうのを学びましたちょっとカーボン気に入っちゃったでしょ。はい、気に入りました。多分すぐ分かります、打ったら。うん、あんなに優しいんだって思いました。柔らかくて、ぜひ皆さんもシダとかなんかしてほしいですね。じゃあ、まあ、そんな感じで、はい、ちょっと今回はツリアゴルフ相模原店さんにお邪魔して、はい、まあ、いろいろシダしてみました。ぜひ気になった方は、はい、シダしに、はいはい、お店に来てもらえたら嬉しいです。嬉しいです、はい、本当にしてほしいと思いました。楽しかった。そう、たまに、ね、行くのいいよね。いいですね。やっぱ1年経つと変わってるから。そうですね、どんなもんかなっていう。そうそう、しかも体のその状態にも変わってますもんね。確かに、そう、そうだね、うん、筋トレとか常にしとかないとそうなの筋肉、そう、わかりました。そうです。はい、じゃあ今回の動画はこんな感じで終わりたいと思います。はい、じゃあこの後はちょっと服とか見て帰りたいと思います。バイバーイ。 Shaky.